它是为了泰坦尼克号制作的，不知道为什么这一台变成戏剧性，也叫叫下。叫下。それではフィルハーモニックオーケストラとの共演でヘンデル作曲のオペラ「セックス」よりオーペラマイクどうぞお楽しみください。知道呀，どうぞ吧。别个开始什么？